はい、どうもみじんこです。ごめんね、ちょっとノイズじゃない、なんかマイクがホワンホワンなってるんだよ。今ちょっとやり方を覚えよう。今回というか短編で、耳男じゃない、知らない、漢字読めるか、このそう短編でちょっとね、実況をやっていきたいと思います。ではまたホワンホワンになった。これは超難しいらしい。俺の根気が続くまでやっていきたいんだけど、死にな、痛い。そうね、もういきなりね、もうこのなんだろう、スタート地点から、スタートできないんだよ。いけたぞ。なにこれ。これ初見ですよ。モゲラで、なんか、いいゲームないかなと探してたら、これがあったんで、やってみました。ね、なんか、やってみた感想などで、超鬼畜とか書いてあったんで、面白そうと思ったんで、やってみました。一向に進まない。喋りながらやるとね、頭が回らないからね。最初に飛ぶんだ。ほんと難しいね、これ。ほんと。もう喋ることなくなったぞ。あの猫なんだろう、なんか、目チカチカしながら、弾幕をものすごく張ってる。ブライトさんが怒ったぜるぞ。なんかこの BGM、ね、リズム良くて、好みな BGM だ。なに?ちょっと、はい。はい、OK です。適当に何分ぐらいしようかな。俺の根気がね、続くまで、やっていくんです。普通に、俺の根気が、そう。俺のね、メンタルは、何度、ね、何言おうとした?俺の心は強いんだ、もう簡単に言えばそれだ。何自己主張してんの?何の自己主張だよ。ほんとね、ほんと、どうすんのこれ。全く進まんぞ、これ。全く一歩も前進しない。なんか上のブロックを叩いて、で、横からロケット飛んでくるのを華麗に避けて、で、上に登る感じかな、多分。で、また、なんでさ、空中からこんなに、平らじゃない。たらいじゃない。忘れた。ほんとね、俺、日本人かよ。日本人だけど、日本語力ほんとないよ。ほんとにない。ほんとにね、日本語喋れてないよ。ちゃんと日本語喋れてないもんね。いけな、なかなかいけな。そう。俺のガラスのハートがもうひび入ってきた。やばい。もうすぐで砕けそうだ。ガラスのハートはヘブン。違う、俺はダイヤのハートだ、俺は。そう、こんなんでくじけた、いつまでも、ね、鬼畜というゲームをクリアできない。じゃあ、このゲームは鬼畜というゲームではないけど、鬼畜類ゲームをクリアできない。はい。そうかな。
そうですよ。ダイヤのハート、私のダイヤのハートは見事に打ち砕かれましたということで、ご視聴ありがとうございました。